っていうかもう。全部アカウントを回ってから、そうですね、こう、こう、こう、からね。すごい急行で乗ってた。交渉券。乗ってはった人は、全部、北京から北の国の方に多いで、向こう、この方にとって、向こうの方に。ここ乗ってる人も全部降りはって。こっち乗ってる人はどっから降りはってんの？前も行ってる人のルーターからそれ全部、モノコイちっちゃいちゃんのコイリアル全部。入学して、なんか、どこまで行って乗り換えるみたいな話で、奈良まで行ってダイバーでしょうかみたいな。あっち行っちゃったもんな、新田辺とか、宮巻とかで乗り換えられるのか、花火まで来てましたよ。花火でもう一回近鉄乗るかちょっと歩いて。で、この感じは、笠原かどっか、上降りたりやってるんですよ。中止がやったんだな、なんか長いのが長いのが遠いですよね、なんかもう。雪がどんどん取れてくるからね。こっちですね。全部こっち。そうね。雪まで。それからこれね、ブレーキとアクセルと間違おうとする人かなんかこれ全部回って落ちちゃうように。これ普通これだけでやる。これで回ってね、保険向こうに車落ちやんようにしてます。水分の熱とかそういうのとかすごいんですか？あとこれの業者を怖い。何かあった時に、何かあった時責任取る。やってます。向こうでね、この鉄塔、十何本溶けたものですね。ここに色と書いてないに色しか。なんか名前だけは聞いたことあるけど、焦げた。ここ地震通った。そうなんですか。この向こうの鉄塔ね、十何本こう。ほんで聞いてくる。誰やったけど、そんなこともあるんですか。それがその情緒ですね。サルビュートの話ですけど、その情緒ですね。2曲そういう感じに出ていて、2曲。最大限の部分はね、向こう引っ張っていくのか、本当に。最大限。
撮ってるね。これ国の考えたらわかんないけどね。見えない黒になって、もう何も見えない。今ちょっときれいにしてます。現場の CD で引っ張ったのはい、ありよ。こっち準備 OK です。こっち準備 OK です。右で。あ、大丈夫です。信号だ。もう、きれい。きれい。そうです。あ、わかりました。はい。